筑波東病院球団、悪徳精神病院を許さないぞ。筑波東球団、松石病院球団、土浦厚生病院を許さないぞ。我々は戦うぞ、戦うぞ、戦うぞ。土浦厚生病院は患者を虐待してるぞ。土浦厚生病院は患者を糾弾してるぞ。柏警察署はマーク二郎、筑波東病院も患者を虐待してるぞ。土浦警察署の刑事さんは頑張ってください。我々も土浦警察署と一緒になって戦うぞ。厚石病院も患者をいじめてるぞ。柏市西原の厚石病院は患者をいじめてるぞ。我々は戦うぞ、戦うぞ、戦うぞ。我々は戦うぞ、戦うぞ、戦うぞ。悪徳精神病院球団、我々は戦うぞ、戦うぞ、戦うぞ。筑波東病院球団、自民党はバカ野郎だ、厚生労働省もバカ野郎だ。我々は戦うぞ、戦うぞ、戦うぞ。患者さんは頑張れ、戦うぞ。我々は戦うぞ、戦うぞ、戦うぞ。悪徳精神病院球団、我々は戦うぞ、戦うぞ、戦うぞ。筑波東病院球団、土浦警察署と一緒になって頑張るぞ。我々は戦うぞ。悪徳精神病院球団、土浦厚生病院弾劾、患者をいじめてる厚石病院を弾劾するぞ。我々は戦うぞ、戦うぞ、戦うぞ。我々は戦うぞ、戦うぞ、戦うぞ。東病院球団、我々は戦うぞ、戦うぞ、戦うぞ。筑波東病院弾劾、厚石病院球団、土浦厚生病院球団、慈恵大柏病院球団、細谷誠球団、学歴詐称、筑波東病院長横山春樹弾劾。横山院長は群馬大学医学部を卒業したと学歴を詐称してます。実際は慈恵医大卒業です。品川区大井 に過去住んでおりました。筑波東病院の岩崎斎藤北大学卒業は前科者で、前科公務執行妨害で浪江警察署に逮捕されました。戦うぞ、戦うぞ、戦うぞ。筑波東病院球団、筑波東病院球団、厚石病院球団、我々は戦うぞ、戦うぞ、戦うぞ、戦うぞ。